ラバンシュク駅か。初めてここに来たのっていつだったっけ。あ、そうだ、ナヒーダの意識が博士に閉じ込められちゃった時、砂漠で救援を探すようにってあいつがオイラたちに知らせを残してくれたんだよな。いつの間にかこんなに経ってたのか。今のスメールってナヒーダの統治でどんどん良くなってきてるよな。この平和がずっと続いて、もうナヒーダがトラブルに遭わないといいな。おい、確かにオイラたちっていつも事件とかの中心になっちゃうんだよな。また何か起こらないとも限らないぜ。もしかしてお前の体質のせいか。お前ってトラブル体質なんじゃないのか。おい、オイラはお前に会うまでは全然こんなじゃなかったぞ。せいぜいクタクタに疲れた時に変な渦のせいで海の中に引きずり込まれてお前に釣り上げられた程度だな。うい、とにかくナヒーダのためだと思って、オイラたちもそろそろ次の旅に出発しようぜ。こんなところで会うとは思わなかったぜ。あんたら本当にいろんな場所をブラブラするのが好きなんだな。あ、ディシアだ。って、おいおい、オイラたち別にブラブラするのが好きってわけじゃないぞ。いつもやってるのは真面目なことだし、まあ旅とは関係ないかもしれないけど、うん、まあいいや。それでお前はここで何してるんだ。さっきまで砂漠でお得意さんの依頼をこなしてたのさ。特に語れるようなこともない普通の護送。今から報告に戻るところだ。遠くからあんたらを見てたが、何か真面目な話をしてたみたいじゃないか。私にも聞かせてくれよ。な、マジか。そいつは驚いたぜ。はあ、ま、あんたらはもともと旅人なわけだしな。ひとところに落ち着けないってのはわかる。でも今後は、今日みたいに偶然顔を合わせることすら贅沢になっちまうのか。すごく寂しいぜ。そうだ、傭兵仲間たちと一緒にあんたらを送っていこうか。いやいや、気持ちだけ受け取っておくぜ。まさかディシアがこんなにオイラたちとの別れを惜しんでくれるなんてな。また機会があったら遊びに来るぜ。そうか。この砂漠を越えていくつかの水路を渡っていけばフォンテーヌだ。あんたらなら何の問題もなく着けるだろう。それでいつ出発するつもりなんだ。待てよ、まだスメールで食べてないものがあったような。前に書いたリストがあるからそれを見ながら。なら私も送別会をやるなんて野暮は言わないでおくよ。余計しんみりしちまうからな。今思えばスメールが今の姿になったのもあんたらのおかげみたいなもんだ。やっぱ英雄ってのはいつも静かに去っていくものなんだな。でもナヒーダにも挨拶していかなくていいのか。確かにな。じゃああいつを邪魔しないでおこうぜ。それじゃあここらでお別れだ、旅人パイモン。雇い主としてでも友人としてでもいつでも会いに来てくれ。